ビジョン1男子、この時間はパナソニックパンサーズとサントリーサンバーズの一戦をお届けいたします。大塚がいわゆるセッター1番としての次の2番ポジションで、中本がその対角のオポジットの次5番側にいます。まず鬼気を見せました大谷です。何かしてくれるんじゃないですか、うん、サーブで攻めろというサインになって、お、取った、セッターがいない、藤中壮志間に合った、新井、お、大塚よく上げた、中本残す、山内返す、クイック、小野寺サーバーで使いました。山村監督です。山内、締めの山内で第1セットを復活取ってきました。25対18、パナソニックパンサーズが、中本上げてブロックとパナソニックパンサーズ。そして第2セットはサントリーさん、あれで小野寺捨てるっていうのは松井さん、また難しいですね。難しいんじゃないでしょうかね、ハイセットレフト、いいですね。まだセットポイント、サントリーサンバーズ、山内のサーブで鬼木、21対25、アウェーのサントリーサンバーズが取ります。違う良さですよね。そうですね、シャットアウト、山本智弘からコミットって声がかかってましたが、はい、これはそうです。よく上げた藤中壮志、アライン、デュース、いいコースですね。さあトスをどこに上げるかですね。ああ、ムセルスキーのに行ってますね。深さ入ってます、西川か、ブロック、綺麗な2枚でしたね、やっぱり高いです、昨日の試合に引き続き、またこれでまた山内は下がりました。ムセルスキーのサーブです。上げています、上げています、大塚、中本、リバウンド拾う、大塚打ってきた、そのまま上げた、ムセルスキー、よく受け止めた、大塚受け止めている、ライト石山、ここで一つ止めます、同点、これブロック絞り込んでくるんじゃないですか、ね、はい、ネットに新井のサーバーかかりました、はい、まだマッチポイント、サントリーサンバーズ、大谷どこだ、藤中健也、山本智弘上げた、芯がつなぐ、大塚ブロックアウト、パイプも張っておくべきですね、ここは。よく上げた、ムセルスキー、落としていない、落としていない、つないだ、清水、ネット越えません。マッチポイント再びパナソニックパンサーズ、サーブ西川です。うん、ブロッカーとにならない、中本芯は間に合わない、諦めず行きました、中本健雄、決めたのが鬼木蓮。藤中健也も低いところからよく上げました、はい、ムセルスキー、これはすごい、しょうがないです、はい、面白いところだった、大塚ブロックアウト、18対18、小野寺も前に来ます、鬼木のサーブです、はい、ここブロックいいですからね、エバテタンラリー、ムセルスキーです、はい、もうサーブ、アライン、ネットイン、復活どこだ、西山、うん、タッチはない、ワンタッチはない、判定の結果タッチネットはありませんでした、チャレンジは失敗です。
このチャレンジは最後失敗に終わりました。得点22点目、サントリーサンバーズ。まずは小野寺選手、おめでとうございます。ありがとうございます。パンサーズに2連勝したチームは今シーズン初めてです。今日の試合いかがでしたか？いや本当にいつもと違うメンバーが出てきたりだとか、対策の難しさありましたけど、でも本当に、パナソニックさんの選手層の厚さを、本当に感じながらプレーしましたし、プレッシャーを感じながらでしたけど、勝つことができて何よりも嬉しいです。はい。2日間、続けてフルセットにもつれ込んだ見応えのある試合でしたけれども、今日の小野寺選手は安定したプレーでチームを勝利に導きました。ご自身では今日のプレー振り返っていかがですか？スパイクはすごい良かったかなと思うんですけど、ブロックまだまだ、止めれるシーンがあったと思うので、何でしょう、これに懲りずに、もっと練習しようと思います。今シーズン4戦戦ってみて、改めて今シーズンのパンサーズいかがでしたか？本当に一人一人のレベルがすごい高いチームですし、簡単にボールが落ちないというか、本当にやりづらい相手なので、まだファイナルでも当たると思うし、そこでしっかり勝てるようにサンバーズも力をつけていきたいと思います。はい。さあシーズンも残すところあとわずかです。今後の意気込み、そして応援してくださっていますファンの皆さんへメッセージをお願いいたします。今日もたくさんの応援ありがとうございました。これからも、厳しい戦い待ってますし、ファイナルラウンドに向けて、チームがもっと勢いづいていけるように、みんなで頑張っていきますので応援よろしくお願いします。おめでとうございました。今日の VOM サントリーサンバーズ1番小野寺太志選手にもう一度大きな拍手をお送りください。